今回は、黄昏耳について解説していきます。漫画デュエルマスターズのヒロイン的なキャラで、小学生とは思えない抜群のプロポーションに、乙女な性格から、非常に人気のキャラクターです。この動画では切り札勝負の漫画を中心に解説していくので、ぜひ最後までご視聴ください。それじゃあ、早速参りましょう。黄昏耳。漫画がまだマジック・ザ・ギャザリングを扱っていた頃からの登場人物で、白王が率いる白い騎士団四天衆の一人、勝負より一つ年上の小学6年生で、後半は中学1年生になっています。空手は20段で後に40段に昇格、戦車で壊せないほど頑丈な扉を、一発のパンチで破壊するほどの腕力を持ちます。そして小学生でありながら、出るところは出た抜群のスタイル、すなわちロリ巨乳である。ただし、寝起きの耳の顔は、名医ドクタールートをもってして、本人確認を行うほどであり、この言葉がドクターの最後の言葉となったのは言うまでもない。そんな彼女の漫画での活躍を、順に追っていきましょう。デュエルマスターズ、初登場は原作3巻、四天衆の一人として、勝負らの前に立ちはだかった黄昏耳、デュエル大好きデュエルっ子耳ちゃんと、猫をかぶっての登場でした。耳の本性をばらそうとする金太郎を、一撃で沈める女の子、怪力を持つ暴力的な顔とは別に、耳の持つもう一つの顔、その名は奇襲の耳、勝負に対し、ぶりっ子作戦戦意喪失計画を仕掛け、いよいよデュエル開始。耳はこの当時から青と緑のデッキを使用し、可愛いクリーチャーを並べてビートしていくタイプです。そして耳は先の作戦の通り、ブリブリしながら勝負の注意をそらし、相手をペースに乗らせないデュエルをしていきます。しかし勝負から思わぬ反撃を食らい、クリーチャーが破壊されたところで、ついに耳は本性をあらわにしました。奇襲の耳とは、可愛いクリーチャーで油断させるが、性格や戦略はその真逆、凶暴化させたクリーチャーや、凶悪なクリーチャーを操り、そのギャップで相手を追い込んでいくのです。ただし、勝負とのデュエルは負けてしまいました。自慢のクリーチャーや戦術が通用せず、勝負の見事な逆転で敗北した耳は、悔しさをあらわにしながら、どこか本気になれないことを吐露します。それは、耳など四天衆は、白王にとってただの練習台だから、憧れの白王と共に修行ができる、やっとの思いで四天衆となったのに、そこに待ち受けていたのは、白王が強くなるために、利用されるだけの練習台の役目。そんな現実に耳は、どこかデュエルに夢中になれないのでした。その後、その場に駆けつけた同じ四天衆の、龍次郎が駆けつけ、いざこざが起こるのですが、その際、純粋に最強を目指す勝負の姿に、かつての自分の姿を重ね、勝負が龍次郎を怒らせた時、自ら土下座をして、龍次郎にデュエルをするよう頼みますが、逆にカードを踏みちぎられてしまい、それに切れた勝負、みたいな感じで物語が進んでいきました。そしてこれらをきっかけに、耳は勝負の仲間として、共に行動していくようになります。バトルアリーナ編、漫画が正式にデュエルマスターズを扱うようになった、8巻以降の話になっていきます。ドクタールートのところで修行を積んだ耳は、バトルアリーナという大型大会に出場することになります。予選では、修行のおかげで強くなった自身の力を、遺憾なく発揮して余裕の突破。そして決勝トーナメントでは、黒い死神こと国上京志郎と対戦。しかし対戦の前、耳は自分だけが真のデュエリストに慣れていないことに落ち込み、控え室で絶望していたのですが、ドクタールートの巨大なプレゼントに入っていた、天使のコスプレと捏造された白王からの手紙を読み、絶望を乗り越えステージへ参上します。この時の天使コスミ見たんで、僕は精通しました。可愛すぎます。白王からの手紙と天使コスのおかげで、ステージ上で明るく振る舞う耳は、先ほどまでの落ち込み具合とは一転し、とても楽しそうにデュエルをしていました。そんな耳のデッキは水と自然のビートダウンデッキ。ドローとマナ加速で小型クリーチャーを大量に展開し、真のデュエリストでないながらも、国上を追い込んでいきます。しかし、国上は新たなしもべ、魔国の騎士オルゲートを召喚。耳は一気に追い込まれていきます。そして、やはり真のデュエリストには勝てないと、戦意を喪失しかけるものの、勝負の一言でブチギレて、耳はついに本性を表します。奇襲の耳、勝負の起点が功を奏し、耳は本性をあらわにすることで見事気力を取り戻しました。そして修行していた時を思い出します。当初は白王と長く一緒にいたいがために、練習量を3倍にする提案をしたのですが、
白大鳥の世界を目指す姿勢に、自身の視座の低さに恥を知った耳は、練習量を10倍に跳ね上げることで、周りのレベルについていこうと努力します。頑張りすぎて熱を出すこともありましたが、それでも努力し続けた耳。結果的に真のデュエリストになることは叶いませんでしたが、初めて白王からデッキを認められたのです。そんなデッキで負けるわけにはいかないと、耳は覚悟を決めます。最後のシールドを破られますが、シールドトリガーはなし、欲する切り札も来てくれませんでしたが、それでも折れず諦めない耳。カードの声を聞こうと、細かく計算し始めます。すると、その耳の諦めない思いが、ついに自身を真のデュエリストへと覚醒させるのでした。そして引いた耳の切り札、アストラルリーフを召喚。さらにドローすることで、オルゲートを破壊せず処理するスパイラルゲートをゲットします。そう、耳の使用するデッキは、当時の環境で最強と言われており、歴代でも最も手がつけられない一強だったと評される、アストラルリーフを切り札とした小型ビートダウンだったのです。そして一気に逆転した耳だったのですが、極上の真の切り札、悪魔神バロムの召喚により、耳は敗北してしまいます。痺れ足だけに骨あるんですね。真のデュエルで負けた者は命を落とす。しかし耳はそんな状況でも、決して臆することなく、自身の成長につながるデュエルをしてくれた国上に対し感謝の言葉を伝えたのです。しかしその行動が国上に自身を認めさせるきっかけとなり、耳は無事だったのでした。そして憧れの白王のお迎えがあり、さらに彼にもデュエリストとして認めてもらえたことで、耳は涙を流したのでした。ちなみに耳はドクタールートのラブレターを見破っており、最初からわざと載せられていたのでした。VS 龍二郎。バトルアリーナ本戦とは無関係なところで、龍二郎は白王に勝負を仕掛けたのですが、龍二郎をよく知る耳は、彼があらゆる手段を使ってでも白王を倒してくると察して、二人を死に物狂いで探します。勝負はこの時の耳を、病気シルフと見間違えるほどでした。また、10階から飛び降りてまで現場に急行するなど、愛する人のためなら危険を顧みない可愛い耳タン。そして龍二郎によって、目の前で白王を爆破された時は、強固なバリアを素手で破壊し、龍二郎を殺そうとするほど、ブチ切れていましたね。白王記憶喪失。物語はバトルアリーナが終了し、いよいよザキラ率いるガルドが本格的に動き出した頃となります。ザキラに記憶を奪われた白王を、耳は献身的に介護しながらも、このままでは良くないとして、記憶を取り戻すために力をつけていくのです。しかしそこに、ガルドのメンバーが襲撃。圧倒的なガルドの力の前に、耳は何もできないまま、白王を誘拐されてしまいました。そして物語はクライマックスを迎えます。連れ去られた白王を取り戻すため、耳らはザキラのアジトへ乗り込みます。そこに一足先に乗り込んでいた勝負と、それを迎え撃つザキラとの最後のデュエルを見守りました。しかしまだ早すぎたザキラとのデュエルに、勝負は敗北、白王を連れ戻すことも、ガルドを止めることもできないまま、デュエルマスターズ第1部が終了しました。デュエルマスターズファイティングエッジ、ザキラ率いるガルドとの決着を書いたこの物語にて、耳の出番は非常に少ないです。耳の活躍といえば、FE 冒頭で修行のためスペインへ飛び立つ勝負を、最初は止めるも、結果的にその思いを理解して、空港で見送るのでした。そしてしばらく出番はなく、再登場は FE7 冠、勝負が日本へ帰国して、そこからの話なのですが、耳は白王が帰ってくるかもしれないと、ウェディングドレスで飛行機を待っていましたね。しかし結局白王は帰ってきておらず、その知らせに一瞬気を落としますが、すぐさま勝負の帰国を祝っていました。本当にいい子ですね。そして、FE はクライマックスとなる、世界大会へと話が進んでいきました。そして世界大会で耳のデュエルシーンはありません。ただ洗脳が解け一人でガルドへ挑んだ白王が、イエスマンに負けて死亡。最愛の者が目の前で死んだことに、絶望していた耳ですが、四天衆の御国に、白王が守ろうとして世界大会をめちゃくちゃにされていいのかと迫られ、耳は立ち上がったのでした。そして勝負とザキラの最終対決が勝負の勝利で終わり、デュエルマスターの奇跡の力で白王が復活。ハッピーエンドで終えた FE は、最後に世界のデュエルマスターを見送るところで終了。耳もみんなと空港で見送っていました。デュエルマスターズスタークロス。この物語は切り札勝負編の最終章。原初のデュエリストアダムを中心として、世界の滅亡をかけた激闘を描いています。スター
クロスにおいて耳の活躍は、細かいところで言うと、例えば冒頭でアッシュの助けを求める声に対し、ガルドを助ける筋合いのなさや、ようやく手に入れたアンネイのひびを憂い、強く拒絶したことや、アダムを守る敵のアジト、サザンスピアの扉を素手で破壊したことなどがありますが、特筆すべきはやはりテラーとのデュエルでしょう。テラーとは、アダム親衛隊の一人で、昆虫や爬虫類を友達とする不思議な美少女。恐怖を司り、テラールームで挑戦者を迎え撃つテラー。そして勝負一行はテラーの友達に捕らえられ、残された耳が囚われた仲間をかけてデュエルするのでした。耳は大の虫嫌いのため、すでにパニック状態に陥っていました。さらにこのテラールームは、シールドが1枚破壊されるたびに、仲間が1人ずつ地獄へ落ちる仕様。激しいプレッシャーと、落とす仲間は自分が選ばなければならない残酷なルール。さらに、アダム親衛隊の強さはこれまでの敵とは一線を画しており、テラーもその実力を遺憾なく発揮。自力ですら劣る耳は、次々とシールドを破られていき、耳は精神的にも追い詰められていきます。人質を守ることに必死なあまり、攻めを忘れ完全にビビっている耳に対し、アマチが怒鳴りました。俺が惚れた耳はもっと強かったぜよ。それは耳がまだ幼い頃、全国空手選手権の決勝戦の最中、父が交通事故に遭った知らせを聞くのですが、耳は幼いながらも動揺することなく、静かにその悲しみを力に変え、黄昏地獄剣をお見舞いして優勝を決めました。この、いかなる状況でも勝ちに行く俺のヒーローがお前だと、そう怒鳴るアマチをよそに、耳の4枚目のシールドが破られました。ここでアマチは自らを落とせと申し出るとともに、あの時のお前を忘れるなと言葉を残したのでした。そしてこの一件が、ついに耳の心に火をつけたのです。アマチを落とすことになったシールドから、シールドトリガーの9機ハート、そいつにネビュラウィングをクロスして、耳は手札から悪圧バメ返しを召喚。サムライ流ジェネレートにより、耳は最強のクロスギア、ギャラクシーブレイド、ザ、ファイナルを0マナでジェネレート。そしてネビュラウィングの効果でタダでクロスすることで、合計20マナの踏み倒しを可能としたコンボを見せてくれました。しかし、これは諸刃の剣。自身のシールドもブレイクするギャラクシーブレイカーは、耳の最後のシールド、つまり白王の地獄行きが確定します。しかし耳は、女の子である前に、デュエリストだもの。これまでの耳では考えられない覚悟を見せてくれました。そして、愛する者を自ら地獄へ落とし、誰一人守れなかったと自責の念に駆られる耳に対し、テラーはその通りだと攻めの言葉を投げるのですが、一番悪いのはお前だと至極もっともな回答とともに、黄昏地獄剣をお見舞いしてテラーに勝利しました。ちなみに落ちた仲間たちは全員無事でしたね。その後は落ちた地獄で石にされるも、勝負が封印から解放した。ボルシャックネックスの力で元に戻り、みんなでアダムの元へ走り出しました。そして耳はアダム親衛隊の一人、パッションと光線。元々の脳に人工の脳を2つつけた、3倍脳を持ち、そしてアシュラのような容姿で複数人相手取れるパッションに、耳だけでなく、アマチと白王が参戦。アダム親衛隊で最も頭がいいパッションに対し、白王は自らのデッキでなければ負けると、耳とアマチは白王のデッキを使ってデュエルします。耳と対峙した左頭はギャンブル型。白王から借りたデッキはブロッカーで固める堅実なデッキでした。しかし左頭の切り札、マグマムーンのギャンブル効果により、クリムゾンメガドラグーンが出現。耳のブロッカーは全て破壊され、アマチと共に敗北、死亡しました。その後、パッションは白王が倒し、勝負がアダムとのデュエルに勝利するのですが、世界を破壊する塔を止めるため、世界中のクリーチャーが集まるのですが、この時耳のカードからは、9機ハートとしびれ足だけが参戦してくれています。結果、塔の動きも止まり、デュエルマスターの奇跡の力が、耳たちを復活させてくれました。これにて、スタークロスは完結となります。以上、黄昏耳の解説でした。いかがだったでしょうか？個人的に黒杖とのデュエルが一番好きなのですが、テラーとのデュエルもいいなと思ってきました。皆さんの意見はコメントから教えてください。ここまでご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録や高評価で応援よろしくお願いします。